沼アクからリリースされているスクラッチ、発売から時間が経ってしまいましたが、ようやく動画でご紹介できる時が来ました。皆様お待たせしてすみません。もうすでにいろんな情報は出ているので、普通に紹介したところで正直今更感っていうのがありますよね。まあ、なので今回はこのスクラッチ、このスクラッチを使ってでも Spotify を使って DJ ができるのかっていうのをちょっと検証していきたいと思います。過去にも他の機材や Spotify DJ のやり方は別動画でご紹介しておりますが、果たしてこのスクラッチでも使えるのかっていうのを検証していきましょう。まずですね、 Spotify DJ が使えるかのどうかの前に、軽くこのスクラッチのおさらいをしていきたいと思います。スクラッチというその名の通り、スクラッチがガンガンできるミキサーとして発売されました。スクラッチミキサーといえばパイオニア DJ の DJM-S9 だったり、レーンの72、あとはネイティブインストゥルメンツのトラクターコントロール Z2 などがありますが、ヌマークからもついにスクラッチミキサーが登場したんですね。ヌマークといえばコスパ抜群のブランドですが、このスクラッチでもコスパの高さが魅力の一つなんですね。まあ先にちょっと金額を言ってしまいましょう。なんと税込みで53,800円。先ほど例として挙げたスクラッチミキサーと比べると10何万円の差がありますよね。まあやっぱそこで安いからぶっちゃけ微妙なんじゃないのっていう声もあるかと思いますけれども、まあ、その辺と比べてどうなのかっていうところもちょっと説明できたらなと思います。スクラッチミキサーといえば気になるのはフェーダーですよね。このスクラッチには最初からイノフェーダープロ、こちらを搭載してるんです。これです、キレッキレのスクラッチができます。ちょっとここでフェーダーのキレっていう調査をしてみましょう。はい、それではちょっとここでフェーダーのキレの調査をしてみたいと思います。ほんの少し、だいたい2ミリくらい。ですかね。ほんと、少し動かすだけですぐに音が立ち上がってきます。また、クロスフェーダーの上には2つのスイッチが搭載されておりまして、こちらでリバースをオンオフ変えたり、こちらでフェーダーカーブを変えたりということが可能です。またこのスクラッチですが、スクラッチミキサーとして単体で使えるのですが、スクラッチは DJ ソフトウェアナンバーワンの普及率を持つセラート DJ プロに無償で対応しております。それとの組み合わせで力を発揮するミキサーにもなっているんですね。まあターンテーブルなどと、つないでセラート DJ プロをコントロールする DVS にも無償で対応しているので、コントロールバイナルを使えばすぐにコントロールが可能です。もちろん連動した時の機能も搭載しているので、そちらをご紹介していきたいと思います。こちらのですね、パフォーマンスパッド、こちらは本体に搭載の合計8つのパッドで、ホットキューだったりロール、サンプラーなどを使うことができます。そしてですね、こちら FX と書いたつまみで、各チャンネルだったりまたは両方のチャンネルに使える6つの専用ソフトウェアベースの FX が使えます。こことかを押して、例えばエコーとなって掛け具合、はい、決定、ここでかけてあげるみたいな感じですね。まあよく使われがちな6種類のエフェクトが搭載されております。またこのループと書かれたつまみ、これが搭載されたことによってループが簡単になりました。このノブを右に回すと、セラートの画面を見てもらった方が分かりやすいですね。ノブをですね、右に回すとこのようにループ拍が変わっていて、左に回しても拍数が変わっていってるんですね。で、まあ、直感的操作でループ拍を決めることができるんですけれども、それでループ拍を決めたら、このループボタンをポチッと押すと、まあ、このようにループをかけていくことができるんですね。まあ、DJM-S9 などの定番モデルだと金額の差がありすぎるなところがあると思いますので、そこで金額的に近いモデルといえばパイオニアの DJM-S3 だったり、DJM-250M2 ですよね。ではちょっとそこで機能を比べていきたいと思います。ちょっとこの辺に出しておきます。まあ、パッと見で分かるのはこのパッド部分ですね。 S3 には付いていないんですけれども、このスクラッチには付いています。またエフェクトについては S3 の方は、内蔵エフェクターはフィルターのみで同じですが、
セラートのエフェクト操作がスクラッチではレバーでかけることができます。フェーダーについては先ほども言ったようにスクラッチではイノフェーダーが搭載されておりますが、 DJM-S3 ではマグベルクロスフェーダーが搭載されています。そしてですね、入出力にも、S3 立ってるとの違いがあります。通常 DJ ミキサーはターンテーブルや CDJ を接続できるように保温が4つ、ラインが4つあるんですけれども、スクラッチでは切り替えができる RCA 入力が2つとなっております。なのでそれぞれ2台ずつの同時接続はできないんですけれども、まあこれくらいの2チャンネルミキサーで切り替えながらやるっていう場合は少ないと思うので、まあこのあたりはカットされていてもあまり問題はない気がします。まあ、その代わりといってはなんですけれども、マスターアウトが2系統だけじゃなくってブースアウトもあったり出力端子が充実しているっていうのがポイントですね。このようなことから、近い金額の S3 と比べてもコスパが高いことが分かりますね。コスパがいいからといってその性能は侮れないものがあります。家での練習用だったりこれから始めたい方にネマークスクラッチはおすすめです。と説明は長くなってしまいましたが、ここからが本題です。お待ちかねの Spotify DJ が使えるかどうかです。 Spotify DJ を使うにはそもそも DJ Pro に対応している必要があります。それでは DJ のホームページを見てみましょう。はい、それでは、DJ のホームページを見てみますと、の欄ですねを見てみても対応機種に載ってないということで使いませんでした。超絶お買い得になっております。いやいやいや、そんなんで終わるわけないですよ。まあ、なんとかして使えるようにするのがフレンズです。じゃあ早速やっていきましょう。まずですね、スクラッチを USB ケーブルでパソコンに接続するとこういう風に検出しましたという風に出てくるので、いかにもまあ使えるような感じはしますよね。で、まあ、OK にしてあげるとパッと見これで使えそうな気もしますが、どこをどう動かそうとも一切反応がしないんですね。まあ、やっぱ使えないじゃんってなるんですけれども、実は DJ Pro にも MIDI 機能っていうのが搭載されてるんですね。まあ、要するにこのスクラッチをミディコントローラーとして使ってしまえばいいっていうわけですね。そういった場合ですと、こちらのミディと書かれたところ、こちらをクリックしてコンフィングヌマークスクラッチっていうところを押すとこういう感じでウィンドウが出てきます。で、このウィンドウが出てきた状態でスクラッチ側の例えば縦フェーダー、左側の縦フェーダーをこうやってコントロールするとその操作、その信号をですね、DJ 側が認識してこういう感じで項目が作られるんですね。で、まあ、対象と動作っていうのがあるんですけれども、この対象で今動かした、今は左側の縦フェーダーを動かしたんですが、そこで何をするかっていうのを選べます。ミキサーの動作、デッキ1左側のボリュームっていうふうにすると、今このように設定して縦フェーダーを動かすともうすでにコントロールができるようになっておりますと。それで自分の好きな動きを各つまみに設定していくことができますと。はい、これで今、一通りセッティングが完了いたしました。これであとは実際にコントロールできるかどうかですよね。それでは実際にコントロールしてみましょう。曲を再生します。はい、それでね、ちゃんとフェーダーも効いてますし、イコライザーも効いてますね。もちろんゲインとかも効きます。あとはホットキューとかもちゃんと効きます。まあ、このように設定した内容で DJ が動いていますね。これで DJ をコントロールできるようになったので、あとは DJ と Spotify を連携すればスクラッチでも Spotify DJ ができるようになります。 Spotify との連携方法については別動画にて説明しておりますので、そちらをご覧ください。もちろん、MIDI 設定同様に CDJ だったり XDJ などを組み合わせれば Spotify DJ ができるようになります。
まあ、あとは例えばここのパッドとかに再生停止などの信号を割り振っておくなど工夫をすればスクラッチ単体で DJ プレイっていうのもちょっと邪道ではあるんですけれども楽しむことができますね。まあ、とは言ってもこのMIDI設定がなかなかにめんどくさいんですよね。まあ、でもやっぱり使いたいっていう方のために当店ではこちらスクラッチをご購入いただいた方には読み込ませてすぐに使えるスクラッチ用のマッピングファイルを無料でプレゼントいたします。これがあれば Spotify にある数千万曲を使って DJ がし放題になります。これで曲には困りませんね。皆さんもスクラッチを使って数千万曲で DJ プレイをお楽しみください。ぜひご検討お願いします。